まあ、本日は東京電機大学オープンキャンパスにご来場いただきありがとうございます。コンソジャズオーケストラジュニアバンドです。よろしくお願いします。まあ、東京電機大学ということで、結構理系キャンパスで今は工学系と機械系と情報系の、まあ、学部がいっぱいあって、今日もいろんなところでブース出してると思うんですけど、それを見に来た方々ということで、僕たちはこうやってジャズをやっていて、でそれでこういっぱい今在学生がいっぱいいるので、今日はその在学生の生の声っていうのを聞きながら皆さんにジャズを届けられたらなって思います。一つね、大学選びの参考になってくれれば、それでこちらも嬉しいので、今日はよろしくお願いします。今回 MC を務めるのは、情報、まあ、未来科学部情報メディア科、増田博明です。よろしくお願いします。じゃあ早速1曲目まいりましょう。
また塚田君には曲の合間合間にいろいろ質問させていただきたいと思います。はい、じゃあ次の曲いきます。次の曲はさっきと打って変わって少し静かな癒されるような曲をお送りしたいと思います。フェアンドウォーマーです。どうぞ。
さっきあの紹介の自己紹介の時に三重県出身ってありましたけど、ってことは一人暮らしですかね今は。そうですね、今は一人暮らしですね。一人暮らしってなんか大変なことはありますか。まあその普段今までその親にやっていってもらってることとか、まあ、全て自分でやらなきゃいけないんで、まあ、そこがちょっと大変だったりしますね。なるほど。中でも誰かこれから一人暮らし始めようって子もいるかもしれないんでね。そうですね。なんか準備してきたこととかあるんですかね。そうですね、まあ、僕の場合はむしろ準備はあんましてなかったせいでちょっと手こずったところがちょっといろいろあったんで、まあ、ちゃんと準備はしてきてもらった方が絶対いいかなっていうのは。はい、なるほど、ありがとうございます。じゃあまた次の曲で松から出てくるんではい、じゃあ早速次の曲いきましょう。次の曲はちょっとさっきのしっとりした曲とは違ってノリのいいダンスナンバーです。ダンフォーダブルです、どうぞ。
せっかくこうやってね部活としてやってるので、まあ、部活の話もちょっとしたいと思うんですけど、はい、まあ、高校時代っていうのは何の部活やってたんですか？何したっけ？高校時代はそうですね、ずっと野球部やってましたね。野球部で、野球部、野球部から音楽団体の入部っていうのはなんか新しいこと始めたいなってことで始めたんですかね？まあちょっとそういうのもあるんですけど、もともと音楽っていうのをやってて、まあ一回まあ野球終わったんで、それのタイミングでちょうど大学っていうのが入ったっていうのもあって、ちょうどタイミング的にも良かったんで始めようかなと思って。なるほど。部活楽しいですか？そうですね、めっちゃ楽しいです。こうやってなんか部活に入ると、いろんな先輩のかのコネができてね、過去ももらったりだとか、この授業がいいよ、取った方がいいよとか、そういうアドバイスとかももらえるので、まあ、他の学校に、大学に入っててもですね、部活に入った方がいいと思いますよね。そうですね。はい、ありがとうございます。じゃあ、塚田君に大きな拍手を。ありがとうございました。はい、まあ、時間というものね、あっという間でね、これで最後の曲になってしまいました。
コンサートオーケストラジュニアバンドでした。ありがとうございました。